きます。次ご飯にできる？
くり繰り返したらあった。すごい。ほら、手つ。ほら。こうして栗ゲットだね。美味しい？うん。食べるの？
きます。うん。
誰に俺が言うセリフじゃない。卵もある。水揚げする。もう強かった。